どうも、ババキリウダでございます。今回はスイッチで配信された三国無双8エンパイアーズの体験版が非常にヤバかったとのことなので、実際はどうだったのかを PS5 版と比較して確認してみました。ということで早速ですが、まずは今作で一番ひどさがわかるチュートリアルから見ていきましょう。チュートリアルは3つのモード、アクション、進行戦、防衛戦が用意されており、アクションは操作方法を覚える場所、進行戦と防衛戦は、その2つのモードがどういったルールなのかを知れるか分かるモードとなっており、スイッチのどこが問題だったのかは、この2つのモードで確認することができました。まず、今作のスイッチ版は、キャラクターを自由に走らせると、フィールドに生えてない草がいきなり生えてくるというスペック面での問題が確認できました。PS5 版ではこういった部分はしっかりと作られていたのが確認できたので、スイッチ版はどうしても見栄えがひどいと思える結果に終わりました。またスイッチ版は PS5 と比べキャラクターのグラフィックが劣化しており、SNS では PS2 レベルとまで言われていました。正直個人的にはこれはスイッチである以上仕方のないことだと思ったので、このグラフィックに関してはそこまで微妙だとは思いませんでした。ただ、やはり PS5 版と比べるとどうしても厳しい感じはありました。あと、今作は竹林が生えている場所を移動しているとき、少々目がチカチカするというか、PS5 版のように自然な感じが見えなかったので、そういったところは人によっては非常に画質の悪い作品に見えたかもしれません。ちなみに PS5 版では解像度優先かフレームレート優先かのどちらかを選ぶことができたので、そういったところはスイッチ版よりも自由度があったとは思います。あと、これはもう仕方のないことではありますが、スイッチ版の体験版の方は容量が 3.3GB で、PS5 版の方は 11.69GB となっていたので、今作はやはりそういったところでも圧倒的にプレステの方が質のいいものとなっていました。ただ、個人的に今作はスイッチ版でプレイしていようが、PS5 でプレイしていようが、そこまで支障を感じることはなかったので、正直どちらをプレイしてもあまり不快に思うことはありませんでした。なので、グラフィックが気にならない人は、スイッチでプレイしても全然大丈夫だと思います。ただし、お値段に関してはどちらも同じ7480円となっているので、プレステを持っている人の方がお得に見えるのは確かです。ということで今回は以上です。個人的には重大なバグがなければどちらのハードでもいいといった感じです。とりあえず、まだ体験版を未プレイの方は実際に触れてみてください。ということで、それではまた、さらだばー。